週の真ん中水曜日夜の7時になりました。ユーストリーム8ロケ TV をご覧の皆さん、こんばんは。こんばんは。私たち夢に向かってリフトオフ、はちみつロケットです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、今夜もね、あ、その前にタイトルコールお願いします、はい、そうですね、そうでした。それではみんなで4人で、4人で、はい、行きましょう。はちみつロケットの8時まで8ロケットください。さい、おー、はい、珍しいね。改めましてこんばんは。今週の MC 代理雨宮かのんと、はい、今週の MC 当番花山翔です。よろしくお願いします。イエーイ。ババア同士でババアが MC を務めさせていただきます。頑張って。代理です。はい、代理と代理の代理の代理じゃない、めちゃめちゃなかった。私は当番やな。そうだった。はい、というわけでね、今週も元気な元気な皆さんです。はい、元気。今日も元気です。今日はなんだっけ、自己紹介を間違えないようにしたいと思います。ガヤ1番美冬です。はい、はいはい、はい、ガヤ2番塚本空です。よろしくお願いします。はい、すごいね、新しいね、 MC とガヤの人数が同じになるよ ね。というわけで、見てわかる通り今夜はですね、君の前か森屋は播磨麗奈が、はい、ニコニコ生放送で配信される番組、はい、生のアイドルが好きに出演するため、はい、今夜は急遽4人での放送となりました。はい、はい、乃木坂46の松村さゆりさん、中畑かなさんが MC を務める番組なので、ぜひね、乃木坂46のファンの皆さんにもはちみつロケットっていう名前をね、うん、たくさん知ってもらえたら嬉しいなと思います。そうだね。今夜は8時までいつも通り88ドンを楽しんでもらって、そしてあの5分間休憩して、9時5分からはあのニコニコ生放送さんでの生のアイドルが好きを楽しみしていただければ、はい、素敵な水曜日の夜になると思います。はい、まあ、モリリンとキミちゃんとハリマには後でね、電話をかけてあの緊張をほぐしてあげようと思いますんで、そうね、はい、そこら辺もね、楽しみにしててください。あと皆さんも、皆さんもあれですね、皆さんも応援メッセージをよかったら見てください。ちょっと間違えてます。ちょっと訂正させてください。まず88が終わって、で、そう、1時間5分、そうですね、1時間5分お休みして、あのその1時間5分の中でたくさんの夕食食べてもらって、そっから9時5分から生のアイドルが好きを見てください。お願いします。お願いします。お願いします。あれですね、あの88、ここの88丼でも食べるし、 そこの間でも食べる、そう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 、これが花山スタイルです。覚えておいてください。はい、よく食べる。そう、どちらもお楽しみにしててください。はい、はい、ね、今週の告知当番はね、君ちゃんだったけどね。そうなんですよ、今日はいないので私美冬が代理として、はたくさんあるはちみつロケットの情報をどんどん皆さんにも紹介したいと思います。お願いします。そんな感じで今夜も盛りだくさんの88丼をね、はい、あのお届けするんですが、先週末はなんといってもはちみつロケットとして初遠征、そう、名古屋になっちゃいました。イエーイ。いや、じゃあさ、名古屋のさ、お話をさ、一人ずつしない？あ、いいね。そうしたってこととか、じゃあ、みゆちゃんから。はい、私ね、あの本番前に長岡さんにサインをいただいたんですよ。ああ、いろいろお話をしていたら、あの私バカリズムが初公開だったので、うん、その歌詞カードを手に持ってたんですよ、うん、そしたら貸してって言われて、うん、その場でザってサイン書いてくれて、うん、そう、長岡さんはあの CBC ラジオのあのアナウンサーさんなんですけど、うん、そう、今回お世話になってね。そうですね、はい、の俺のサインもらったら売れるよみたいな、登竜門だから、そう、下田のアイドルの登竜門だからって言われたから、言われたんで、ありがたいね。ありがとうございます。お菓子もらったし、そう、お菓子をまず本番前にいただいてね。ね、はい、素敵な。じゃあ、そらちゃん、はい、私はですね、やっぱり、名古屋ならではの手羽先の食べ方もう、そう、学んだんですよ。いいですか、皆さん、よく、じゃあ、前でやるね。わかりやすく、わかりやすくね。はい、手羽先一つありまして、パキッ、ふぅ、終わりです。全然パキッ、ふぅって終わり。わかった、ナルソング。そう、あー、手羽先一つ、そう、ありまして、パキッ、ふぅ、ちょっと違うかもしれないけど、パキッってやって、ふぅって吸ったら、この手羽先の、なに、このまま、ね、U 字のまま、そう、U 字のまま残るんです。うん、綺麗に取れるからね。そう、すごいよね。あれ感動したので、皆さんもし分からなかったら手羽先持ってきて一緒に、うん、ほーってやりましょうね。じゃあ、
私前日に YouTube 見たもん、なんか手羽先の食べ方みたいな、ね、調べてみたらね、すごい、うまくいった、うまくいった、うまくいった、めっちゃ美味しかった、ね、美味しかった、そう本当に、はい、ありがたや。私はですね、あの前乗りでこの2人で、あのいろんな店舗回らせていただいて、なんかちょっと空きがあったんですよ。でその時間に大須商店街って言って、なんか結構栄えてる、あのでも名古屋ってすごいなんか街並みが都会で、あの確かに、そうなんかね、誤解が生まれてしまった、ちょいちょいあるから違う、東京みたいだと思う、本当に、なんかでも、もっと田舎だと思ってたわけじゃないけど、もう一度喋る、そうで大須商店街に行ったんですよ。で大須商店街はなんかいろんな食べ歩きができるって言って、こう調べてて、かき氷屋さんがそこに行きたかったんですけど、あの大須商店街って早くって閉まるのがやってなくって、すごい次に行きたいって思ってて、あとはメロンパンを買って帰りました。あー、そうなん、食べてた、そう、こんなに大きいメロンパンだったのね、本当にめっちゃでかい、めっちゃでかかった、それは思ったね、ちょっとでもこれくらい、もうハリマの顔よか大きかった、ハリマの顔レベルかな、顔ぐらいか、めっちゃ美味しかった、美味しかった、2人で食べたんですよ、手羽先食べる前に、そう、その後もめっちゃ食べてたから、すごいですね、やっぱり名古屋は食、あの食欲がね、美味しかったね、本当に美味しかった。え、しほちゃんは？私はですね、まずあの前乗りさせていただいたので、その時にいろいろななんか店舗にご挨拶させてもらって、あの、あの音楽のCD ショップ、でそれがなんか初めてだったんですよ、でなんかあの羽山志保さんと雨宮香音さんご来店かっこいいぐらいか、かっこいいよね、すごい、でなんかこうやって書いたりして、あ待って私アイドルだって思ったのがすごい思い出すごいなりまして嬉しかった、それが、嬉しかったね、そうこうやってなんか各地方の人にも私たちのことを知ってもらえる機会になったかなってすごい思います。そう、名古屋ほんと美味しいもの多かったね、多かったね、もうたくさん食べちゃった、何食べた、一緒に食べた、一緒に食べたけど串カツじゃあ、ごめんなさい、失礼しました、味噌カツを食べさせていただきました。味噌カツ美味しかったな、何本食べた、うん、あと3、4、5、5、初めの番号ね、意識高い、意識高い、あと手羽餃子とかね、あー食べた、餃子でもなんか締め、締めっていうか一番最後食べたのがみんなアワビ、あ、アワビの、アワビ食べた、美味しかった、謎に砂肝とかいっぱい食べた、そう食べた、そうね、角煮とかも食べちゃった、角煮はマジで美味しかった、美味しかった、だって鳥屋さん、鳥のさお店なのに豚を頼んでしまうっていう、ちょっとね、謎な局面になったんですけど、もうなんかスタッフさんにもびっくりされたよね、よく食べたって、あ、ひつまぶしは食べてなかったの、そうだね、でもなんか一回前に名古屋かな行った時にひつまぶし食べさせてもらって、そうだね、美味しかった、うなぎのお弁当、それも美味しかったんですよ、美味しかった、え、本当に美味しかった、ね、でもさ、来週は大阪もある、大阪なんですよ、楽しみ、やばい、もうやばい、もうね、この週末は関西に遠征しちゃって、もう楽しいね、リリースイベントがこの後も8ロケあるので、皆さん私たちに会いにぜひ来てください、さーい、さあそんなリリースイベントの情報もたくさんの告知コーナーです、はい、みふちゃんお願いします、了解しました、およいしょ、そうですね、今日きみちゃんのね、はい、大事ですもんね、私みふが皆さんにたくさんの情報を伝えていきますよ、はい、まずね、無料の会員登録をするだけではちみつロケットの情報がどんどん送る、みふちゃん大変立ってたよ、大変だよ、こうですね、危ない危ない、あ、ね、大事故です、大丈夫、サードベアありがとうございます、披露したんですよね、そうね、新曲を披露したの、楽しかった、楽しかったね、この曲さ、すごいさ、バカになれるんじゃないですか、マジでバカになった、みんな2回連続とかやっちゃったからさ、楽しかったよね、振りをね、忘れてしまうみたいな、はい、お願いしました、フレームイン、じゃん、ちょっと寄りすぎかな、お、こうだね、QR カード読み取れるように、はい、okay. はちみつロケットの最新情報がどんどん送られちゃうという嬉しすぎる情報サイト、その名もはちロケ予報情報センター、イエーイ、まだという方、迷っている方、無料だし簡単だし何よりスペシャル動画も見られるし、登録しないなんてどうかしてますよはい、できますのでぜひご登録ください、はい、はい、ではここで私ミフと UR コードのスクショタイムです、 QR な QR な頑張って QR コードあんまりさ、はい、スクショタイムです、イエーイ
ショタイムです。終了やい、はい、スクショできましたか？ SNS などでね、どんどん拡散していただいて、ロケットと会員を増やしていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい、そしてそしてそして、うん、はい、私たちとね、油断してたわ、今4人対でなんか新鮮すぎるよね。4人だとなんかいや大変だね、結構積極的にやらないと。え、ってかさ、ちょっとさ、すごい気になったコメント拾ってもいいですか？花山さん丸くなった？さ、花山さんちょっと丸くなったってさ。事実です、バレた、認めて。名古屋が美味しかったの許して。ちょっと関西もちょっとより丸くなっちゃうかもしれないけど、ちょっと、ちょっと丸くなっちゃうもん。丸い私も好きでいて。はい、はい、よいしょよいしょ、 OK かな。今度は当てる。はい、 OK、 見えるよ。こんな感じでね、ライブもたくさんあって、お話もたくさんできるリリースイベントがたくさんあります。よいしょ、あー、ごめん、ありがとう。お、はい、まずね、しあさってですよ。はい、おー、ありがとう。しあさってからは関西遠征です。イエーイ、何やねん。3日土曜日は兵庫県尼崎キューズモール2階、緑湯広場。はい、一部は12時から、二部は15時から。翌日4日日曜日は11時からは、それ、テレビ大阪やろエクスポ特設ステージ。17時からは、HMV 三宮ビブレ店内イベントスペース。どちらも大阪府です。3月6日、フラゲビは、東京都のラクーアで、17時半のライブになります。そしてメジャーデビュー当日、3月7日はじゃじゃーん、東京都渋谷マルイの屋上でて17時半からです。で、はい、翌日からもね、どんどんライブがこうやって続いていくんですけど、ここの子がね、やるって言っててまだ空欄なんですよ、うん、ここはですね、なんと私の第8巻を使って調べてきました。おー、はい、大丈夫か？大丈夫ですよ。はい、この日はですね、はい、ポニーキャニオンさんの本社1階でライブをさせていただきます。イエーイ、はい、イエーイ。なんとですね、この日のライブは撮影が、ライブ中に撮影が可能なんです。撮れちゃうの？撮れちゃうよ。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 撮ってください。はい、動画もね。大丈夫、大丈夫。はい、動画も画像っていう、ん、写真も、写真 OK なので、皆さんどんどん撮ってください。よっ、ね、お願いします。はい、でね、イベント以外でも雑誌やラジオなど ね、いろいろ出させていただいているので、はい、はちみつロケットのホームページやツイッター、はちロケ用法情報センター、それからインスタも開設しているので、そうなんです、そうなんです。ぜひぜひチェックお願いします。わー、はい、あ、みふちゃん以上、ありがとう。はい、みふのお伝えする告知のコーナーでした。わー、みふちゃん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 、ありがとうございます。皆さんに会える機会がね、たくさんあって嬉しいので、ぜひ遊びに来てください。さあ、告知はこれだけじゃないんですよ。こっからまだまだありますよ。今日はこれがメインだからね。本当に、はい、そうですね。じゃあまず一つ目ですね。はい、はい、まず一つ目、ファミリーマートさんで私たちのハチミツロケット黄金の7人が流れてるんです。いやー、ファミマート、ファミマート、ファミマート、サークル系、サークル系、そうなんです、すごい、ファミラジかな、それで、なんだっけ、午後4時から朝の5時までなんだって。すごいな。その時間にみんなファミマにも居座ってください。そう、買い物してね。買い物して、買い物して、ファミマ済まなきゃ。もうダメだ、ゆっくりお買い物しましょう。はい、ね、はい、そんな嬉しい情報があり、そして2つ目です。はい、これはですね、明日からなんですけど、私たちのはちみつロケットのステッカーがですね、埼玉高速鉄道さんに貼られるんですよ。会えちゃうんだよ。そうなんですよ。あの車内のあの窓の上にあるこのこういうのよくあるね。あれに私たちが出ちゃう。やばいよ。どうしよう。やばいね。やばいな。すごいですよ。すごいですね。明日から。そうだから、ちゃんと私たちもそれ乗りに行ってね。乗ろう。そう、見ないよ。
みんな行かなきゃ。そしてそしてここで明日1時から、はい、なんと私たち LINE ブログ始めちゃいます。イエーイ、ただいま。イエーイ。きっとどういうことって思ってる。そうですよね。今現在ね、アメブロをやってます、ね、アメブログやってるんですけど、はい、私たち二刀流でこっちも使っちゃいます。よ、もう SNS ガンガン使っていきます。だから違う内容です、ちゃんと。そう、はい、アメブロ用、そして LINE ブログ用、さらに全然違う内容をね、全然違うの更新していきたいと思うの で、はい、皆さん楽しみに。そう、ハチミツロケットの公式アカウントが明日の11時からできるので、うん、そう、追加してね。追加してね。嬉しいね。だって LINE だよ。LINE 他にもあるじゃないですか。いいんですか、そらちゃん。ちゃんと皆さんしっかり目つぶって聞いててくださいよ。本当に言っちゃいます。もうみんな待ってね、もう心の準備してね。いい、それでは発表します。これはですね、森ハリマ君のも知りません。知りません。はい、それでは発表します。お、なんとハチミツロケットの公式ペンライトができました。よーい。テレン、ちょっと商品紹介。ほら、ちょっとあの YouTuber っぽく。はーい、こちらの商品はですね、逆ですね。はい、こちらの商品はハチミツロケットのペンライトです。あ、ピントが合わないピント合いました。はい、これはですね、何色に光ると思いますか、皆さん。あ、え、何、え、ブーッブー、まさかの黄色でした。黄色です。すごいな、私これ。ほーって、これは見せたい。そう、見せたい。もうね、これここも見てほしい。ここ、そう、こっち、ここ見て、これ蜂のイラストが描いてあるんですよ。違う、ここほんと、え、ほら、かわいくないですか。光ってて見えないかな。あ、消す。あ、これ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 、見える、見えますか。あ、ピント、ピント合わせて。私に合ってる。やっぱ私にピントが合っちゃうのかな。ねえ、ちょっと、はい、じゃあこんな感じで。可愛いです。そしてさっきサルちゃんが見せようとしてた文字のところ。あ、はい、このよく見てください。あー、ピントが、あ、こうか。あ、チミツロケット。あ、すごい、こうやってるとピントが合うのね、やっぱり。これハチミツロケットって書いてあるので、そう、皆さんぜひこれを持ってライブに参加してくればいいなと思います。そうだよね。すごいね。初のグッズですよ、こう。これはね、君のとハリマと森は知りません。知りません。バイバイ。いないんだよ。今初めて言いました。そうなんですよ。え、ね、この今日の詳しい情報はまた後日発表するね。ホームページでご覧ください。さーい。じゃあね、ここでね、あの、あっちに知らないじゃないですか。そう、そのことも教えてあげるために。電話をかけましょう。電話かけちゃう。もう電話タイム？もう電話かけちゃおう。もしかしてきっと緊張してると思うから。そうだよね、今どこでもね。私たちの声を聞いてもらって、ちょっと緊張ほぐしてもらおう。確かに。ね、あれだね、ハリマさんにはあれやってほしいですね。どれ？あの、全国5000万人のハリマ推しの皆さんとか。ああ、そうね。とりあえずぶっこんでってもらおう。ね、そう、ハリマさんをこうやって残してもらわないとさ、やっぱり。あと、あれじゃない？キミちゃんも、うん、あの、タラちゃんのさ、タラちゃんじゃない、イクラちゃんか、ちゃん、はーいが可愛かったから。そう、この前、あれを会話の途中に入れてほしい。何て言うんですか、はーい。そう、やばいよ。バブルドーン。バブルドーン。リーメンの時にね、そう、サザエさんのモノマネをみんなでやったんですよ。で、それ、キミちゃんがイクラちゃん役で、そう、はーいめっちゃ可愛かったんですよ。その辺も含めて電話で話しましょう。え、もう繋がっちゃいましたか？繋がった？お、もしもーし。もし。あ、3人喋ったぞ。何してるの？私たちはこっちでニコニコ生放送の準備をしてます。してます。してます。まあですよね、それは知ってます。今ね、私たち、そう、あなたたちに知らないことを発表する。そう、今すっごい重要なことをお知らせしちゃったの。知ってるよ、うちら。知ってるよ。ごめん。何知ってんの？何知ってんの？ごめんごー。何知ってんの？何を知ってんの？詳しく言いなさい。あれでしょ？あれでしょ？あれだよ、あれ。これ言っていいの？いいよ。あれでしょ？何？トラックが。え、待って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 、ダメです、ダメ。それじゃないです。それじゃない。それじゃない。それじゃない。ちょっと黙って、黙って。これ生放送なの。そうだよね。喋んないでほしい。私、君の大人がいるから大丈夫だよ。はい、そうなんですよ。ペンライト、ペンライト。はちみつるけど、初の公式グッズ。ペンライト。イェーイ。ペンライト、いいね。ねえ、ねえ、なんで、なんで、
すいねえねえねえ、もっと本当ね、こっちとさ、ね、私たちとさね、こっちとってさ、ちょっとねえねえ、 MC の私がいなくて寂しいんじゃないの。そうでもない、全然もうね、ババア、そうでもないババア楽しい、イエーイ黙っちゃったね、黙っちゃった、黙っちゃったさあ、あ、緊張してる、緊張してる、その、じゃあ、インタビュー緊張してますか。え、トラックのお話知らない、知らない、知らない、まだ言っちゃダメ、ねえ、これ、ねえ、公共の電波使ってるんだよ、ねえねえ、それで、まあ、トラックが入ってる、ねえ、ねえ、ねえ、ほんとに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 、あの、いいですか、追っかけたいな、ちょっとみんなで追っかけた動画撮ろうか、追っかけたいな、ちょっと、あなたたち、ちょっと待って、あのね、その話まだこっちしてないの、してないから、あの、電話に負けちゃうの悔しいね、やだな、この JK のノリ、やだな、すごいバカにされてるよね、うちらが、この JK のノリ、やだし、おばさん、頑張るんで、うん、うん、頑張るから、こっちも頑張って、本当にそんな気持ちあるね、ね、ね、本当にちゃんとやる気にせよ、もうさ、もうさ、トラックが、しかも、おい、そこの、そこのなんか、なんだなんだ、そうですね、そこら辺の道で、何ですか、歩いて、なんか JK って、私 JK なんですみたいな、オーラ出して、なんか、そうやって芋っぽい顔してるあなたたちに申し上げたいことがあります。私たちはですね、出れてないんです、その、そちらの方に。出れてないんです。はい。私たちの分も背負って、やっぱりしっかりと爪痕を残してほしいので、はい、はい、ハマったりんじゃねえぞ。ちょっと待って、あ、でも、わかりました、わかりました、でも、はい、これで、成功したら、まあ、3人でハチミツロケットってことでもいいですか。はい、本当に、うん、ごめんね、こっちハチロケの番組やってるんですよ、やめて、そうなんですよ、留守番組です、はい、そう、非選抜です、非選抜なんですけど、よろしくお願いします、ですけど、こっちはこっちで、やっぱりそう、ここがホームなんで、はい、はい、あれ、あれ、待って、待って、ちょっと電話組に押された情報がこっちに来てるんですか、ありがとう、頑張ってね、じゃあ、バイバイ、頑張って、頑張って、ちゃんと見てね、見ない、見ない、バイバイ、頑張ってね、見ろよ、バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイって。はい、ここでですね、さ、焦ったよ、なんかもう言っちゃいけない情報言ったのかと思って。違う。焦っちゃったんですよ、私。はい、びっくりしましたよ。ここでもさ、電話組にされた情報をね。もう汗かいちゃったよ、私も。もう、私たちが、なんか言っていいのか分かんなかったもん。うんちゃん知ってたもんね。うちらは知ってたんだけど、知ってた、知ってた、知ってた、何してる、知ってた、私の後ろで、そう、うちらは知ってた、うちら一番最初知ったから、ババは知ってたから、そう、この、これがじゃーん、すごい、すごいね、渋谷で走っちゃう、走る、すごくない、私今本当は初めて見たんだけど、すごい、やっぱりねえ、これさ、なんかさ、よくあるじゃないですか、こういう、え、すごい、それが自分たちもなっちゃうって、すごい、やばー、え、なんか本当に感動します、本当に、ね、嬉しい、本当にすごい、これいつ走るんですか、いつ走るんですか、3月の5日から1週間、行かなきゃいけない、じゃあさ、だってさ、7日さ、渋谷でリリーベのわけじゃん、そうですね、ってことはさ、もう会えちゃうな、もうこれを追っかけつつも、追っかけながら、そうですよ、会場に向かわなきゃいけない、え、もうなんか演説したいね、そこでなんか、ハチミツロケットですって、よろしく、え、すごくない、ちょっと電話組に越されたのめっちゃ悔しい、悔しい、悔しい、なんか、どういうこと、なんかヘラヘラしながらね、すごいね、私さ、何言ってんのって思いながらさ、知らなかったから、でもすごい、本当にすごい、ねえ、はい、嬉しい、なんかこうやってたくさんお知らせできるのが嬉しいよね、ぜひ楽しみにしててください、あ、すごい、あ、そうだよ、駄菓子つかしのお菓子当番とかもさ、あ、そうか、出たじゃないですか、毎日3時に私たちがお菓子を紹介するっていうお気に入りの、そういうのもね、あるから、はい、皆さん楽しみにしててください、ぜひ待ちしてまーす、うん、リリースイベントとかお待ちしてまーす、そう、毎日会えるよ、会える、はい、そうそう、このペンライトを持ってきて、ね、いい感じの、はい、もう盛りだくさんの声、もう今めっちゃ上がっちゃってさ、うん、はい、暑い、本当に暑い、会社がよろしいので、私で、ね、そろそろ次のコーナーに行きます、はい、そうですね、今週最初のコーナーはあまさんの、待って、忘れてた忘れちゃいけないもの忘れてた、あー
森播磨公乃に負けないものを持ってる私は。あんなヘラヘラした JK に負けない。負けない負けない負けない。見てー、イエーイ、待って、順番大丈夫、順番大丈夫、間違えた、間違えた、間違えた、OK、 待って、頑張って、これ、これ、待って、ちょっと、一回ちょっと順番整えて、A から行くね。それは待ってよ、これが、はちみつロケット黄金の7人初回 A 版の表ね。これは多分みんなに見せたと思うんだけど、みんなは多分裏を見たことがないよね。そう、そうね、見えちゃった、見ちゃったよ、私も見ちゃった、えぇ、あいいですね、これも、いいですね、あら、かわいい、裏でも楽しめるっていうね。見る見る見たい。はい、こちらですね。イエーイ、すごいいいですね。こちらです、ね、初回 A のね、うん、ラーメンはこちらになってます。めっちゃいい感じじゃないですか。裏なのにキラキラしてる、強い強い、キラキラ、はい、尽くしたい尽くしたい。オッケー、じゃあ次 B 行こう。 B です、うん、ほらこれはね、一回見て、うん、見ましたよね、皆さん。でもさ、すごくない？こうやって物になってるのがすごい。そう、だって、ね、私たちの CG だよ。ねえ。はい、裏。でんでーん。はい、強そう。いいですね。いやー、私可愛いやつじゃん、これ。この角度のソラちゃん可愛い。可愛い。毎日この角度でみんなと話すわ。やっほー、今日元気って。すごくない？完成版。すごい。そう、これはね、私たちもの。そうですね。はい、続いて、通常版ですね。お、あ、これはこうなってるんですね。いやー、なるほど、あ、なるほどね、あ、思ってたね、多分繋がってると、うん、共同共同、じゃじゃーん、1個の部屋にまとまりました。キュッとした、かわいい、かわいい、かわいい、見える、見える、ライトライトしたら見えなくなるわ。あら、そうだよ、光ってるもんね。こんな感じですね。かわいい、かわいい、かわいい。さてさて、続いてセカンドに入ります。はい、入っちゃいますか。はい、お、はい、こっち、あ、これか、初めてじゃない、これ、こっちの写真は裏も初だよね、きっと。私このフォーメーションなんかさ、初だよね。初、あ、そうかも、初だし、いいっすね。え、見ちゃう、見ちゃう、じゃーん、じゃーん、じゃーん、蜂みたい、すごいね、かわいい、かこれいいね。あ、なんかね、うん、裏も表も正統派アイドルしてるだって。あらー、まあね、まあね、やっぱ正統派アイドルだから。すごいね、2年前だったら言われないね。言われないね。はい、そして B ですね。B、はい、B の表がこちらです。え、これかわいい。ここにね、ハチミツロケットちゃんと、そうそうあと、あとこのしっかりシールがね、貼られてて、顔を避けてくれて、そう、ありがたい。ちょっと初め貼ってあるの。本来ならば花山さんの顔に。そうですよ、ありがとう。きっと花山のこと好きだったのかもしれない。ありがとう。全部写す作業します。そうそう、後でね。どのバージョンがしっくりくるかなって。そうね。はい、裏、あ、可愛い、あ、いいね。いいね。じゃーん。じゃーん。いいね。いいね。いいね、いいね。いいね、いいね。可愛いね。嬉しい。なんか、これは可愛いっすって言われるの悔しいな。ちょっとハリマはここ切れるから。ただ肩ついてるから。見ての宿命っていうやつね。そうですね。はい、そして可愛いやり方。そして最後にこれ。これが一番もうね。初めて、本当に初めて。もうこれが一番もう可愛い、一番可愛い、これが。可愛い、これが。ざわざわ。え、でもさ、うん、裏面どうなってるか知らないでしょ。知らないでしょ。まあ、あなた。え、これ見せちゃう？え、これどうする？どうする？え、てかこの中で誰が一番可愛いと思う？え、しほちゃん、しほちゃん、あ、ありがとうございます。しほちゃん可愛いと思う、この中だから。え、ねえ、まあまあまあ、でもまあ事実事実、うん、この中ってなんだろうって思ってる、思ってる、思ってる、見ちゃう、見ちゃう、見ちゃうね、イラストになっちゃったんですよ。そう、やばな、これってさ、ほら写真とか撮ったりしたじゃん。そうそう、突然、そう、それを元に書いてもらったんですよね。はい、ね、誰が一番、もう美化 100% とか言わないで、ね、一番美化 100%。 え、でもすごい、後ろもちゃんと鹿田駄菓子って言って、そうそうそう、あのアニメに登場できた気持ち、登場してるんですね。すごい、しかも衣装もさ、この、うん、あのメジャーデビュー発表された時の衣装、そう、ね、ですよ。だからね、すごいなって、うん、あ、ほら、嬉しい。あ、これでも一個だけやっぱ、やっぱ結構違うな、言いたいことがあるよね。言いたいことがあるんですよ、どうしても。ね、ちょっとこっちにスライド。ちょっと拡大拡大拡大。ハリマの顔が小さい。そう。え、だってさ、普通に見て、ほらほら、私たちよりなんかさ、一回りぐらいちっちゃくて。え、違う、これ多分2メートルぐらい後ろ下がってる。え、でもなんか、熱い、ね、でもなんか、これ以上大きくできませんって言われちゃったんだって、ちょっと。え、大きくしてください。大きくしてください。すごいね。そう。ねえ、もう生で見たいだって。すごいね。やっとかわいいって。
楽しみにしてて、本当に ね、私これ私自分のなんかもうあれだわ、イラストすごいね、アニメ版美化しすぎればとかね、すごいな、これは私の懐に入れて持って帰りたいと思います。いやいや、それが二次元ですよ。いやー素敵、やっぱ素敵、マイカちゃんのデザインなの嬉しいってね、あ、そうだよね、残ったから嬉しいよね、嬉しい、こうやってね形として残って嬉しい、嬉しい、すごい、そうですね、もう全パターン買うしかないですね、そうですよ、これ集めるしかない、集めよう、え、しかもさ店舗で買ったらさなんかファイルもらえるとかするんですよね、フィギュアファイルとかとステンパ、それもね、そしてみんな気になってたよね今日最初からきっと、てるてる、じゃじゃーん、ポスターです、ポスターです、ポスター、かわいい、ポケポスター、すごいよねえ、これもね、うん、私たちなんで、そうですよ、私なんです、そうなんです、本物なんで、皆さんこれゲット、これはどうやってやるんですか、え、なんか注文すればいいんじゃないですか、あ、そうなの、え、でも分かんない分かんないけど、なんかポスターゲットできるよ、そう、ゲットできると思う、そう、ランナーが皆さんあのホームページとか、そうですね、情報センターまたチェックしてください、詳しくはホームページへお願いします、お願いします、お願いします、もうね、たくさん、あ、すごい、イラストになってる、かわいい、だって、あ、嬉しい、アニメ版たくさん買いたいとか来てるよ、早くちょうだいって、ね、私も早く見たほしい、そう、あと1週間なんだよ、あ、早いね、みんな楽しみにしててください、もうね、盛り上がったね、花山さん盛られまくりでかわいい、ね、ちょっと盛られてありがとうございます、持ってくれてね、かわいい、かわいい、ありがとう、全部買ってるよ、全部買ってるよ、ありがとうございます、じゃあぜひね、届くの楽しみにしててください、さあ、今週のコーナー早速いっちゃいますか、そうですね、今週盛りだくさんなので、じゃあ今週はあのコーナー、かのんちゃんお願いします、はい、あまさんがみんなの悩みをちょっとだけ解決、あめみやかのんの駆け込みあまさんでらー、イエーイ、はい、今週のお悩みはどのような内容になってるんですかね、塚本さん、はい、じゃあ私がこれを発表したいと思います、はい、電車で、あ、失礼しましたはい、塚本さんが読ませていただきます、お願いします、はい、あやカーニバルさんが投稿してくださったお悩みです、はい、電車で正面の人とスマホのカバーが丸かぶりすることが結構あります、その時の正しいリアクションの取り方を教えてくださいとのことです、なるほどね、なるほど、なるほど、じゃあ天さんのね、ありがたい言葉いただく前に、うん、あの他の残りのメンバーの意見を聞いてみますか、はい、ね、じゃあみふちゃんお願いします、はい、了解いたしました、私はですね、じゃじゃん、よいしょ、はい、いろいろな人がいると理解した上で電車に乗る、ですね、あの、なんて言うんだろう、そもそも被っていることっていうのとか、あとそれに反応することも人によって良し悪しって分かれるじゃない、だからお互いに嫌な思いをしないためにも普段から他の乗客さんにあまりどうこう思わないようにすれば平和かなって思います、すげえ道徳的だね、すごいね、なるほど、国語の先生、はい、ね、道徳の先生みたい、ゆうちゃんならではの回答ですね、じゃあ対照的なそらちゃんお願いします、はい、私も結構道徳的だよ、ほんと、じゃじゃん、その空間を楽しむ、やっぱりこれはあれですね、私もよく被るんです、しかも私の場合あのリュックとかあと服を被るんですね、そう、結構恥ずかしいんですよ、その気持ちお察しします、うん、でもやっぱり結構恥ずかしいんですけど、うん、でもやっぱ多分その人もね恥ずかしいと思うんですよ、やっぱりね、かぶった人も、だけどやっぱりこうやって巡り会えたのは運命だと思うから運命だと思うから大丈夫、だから私はその空間を大切にしたい、そう思います、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、終わり本当にわかる、その気持ちは困っちゃうよね、よく被るもんね、被るわ、被るんだよね、被るちゃんお願い、はい、何なのかな、とりあえず近づいてみる、あーなんか近づいてみる、そう、怖いですね、ね、違う、スマホのカバー一緒じゃん、こうやって見るじゃん、うん、あ、みたいな、いいね、ハイタッチみたいな、めっちゃないよ、絶対ないよ、でもやっぱさ、こうやってさ、同じものをさ、持ってるってこと、同じものが好きってことじゃん、そしたら好みが一緒ってことは違うってことじゃん、やっぱ運命的だよ、そう、じゃあハイタッチするしかないじゃん、そうだ、そう、以上です、やっぱおばさんになるとこうやって人とね、関わりを持ちたがるんですよ、ハハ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 
ってたところで、ここ山さんからの出したいと思います。じゃん、気づかないふり。まあ、無難ですよね。無難です。日本人。あの、無難に私も多分かぶってたら、かぶってたりなんか気まずいなって思っちゃったら、うん、その車両変えます。マジで？なんか、うん、だってさ、なんかお互いに気まずい雰囲気になるんだったら、その場から逃げた方がいいかなっていう、あの、人間の弱いところですね。はい。なるほどね。でも気づかないふりが多分ね、一番いいと思う。なんか、向こうも気づかないふりすると思うから。お互いに気づかないふりしてください。さすがもさん、ありがたいことでしたね。ありがたい。そうですね。私が楽しい。私も、私もハイタッチする。やっぱね、楽しむ派と、いや、痛い。楽しむ派とは何事もなく、ありがとうございます。私、綺麗に分かれた感じになってましたね。でもさ、絶対ハイタッチしたことない。絶対、それはね、確かに。確かに。まあ、あやかにまるさん、いかがでしたか？いかがでしたか？どうですか？ね、あの、あまさんからのありがたい言葉をいただきたい方という方は、あの、はちみつロケットの公式ツイッターに、ハッシュタグ、ハチハチドン、ハッシュタグ、アメデ、アマデラ、とつけてご応募ください。さーい、はい、アメミヤカノンがあなたのことを思ってお答えします。お待ちしてまーす。お待ちしてまーす。ありがとうございます。パフパフパフ。さあ、で、続いての話題を開けましょうか。さあ、あれですね。ここからは？ここからは？先週、先々週？はい、先週から始まった、はい、好評いただいた新コーナーでございます。イエーイ。どんなこうどんな話が飛び出すから、飛び出すから、企業品でのお楽しみ、題して八受けの〇〇な話。イエーイ。じゃあ、はい、はちみつロケットがあらゆるトークテーマに従ってフリートークを面白く、ここ大事ですよ、ね、面白くトークテーマ。あのですね、うん、鼻が詰まっております、私。鼻が来てたので、トークテーマをお題ボックスから引いて決まります。はい。はい、それでは、まるの話のお題を引いてみましょう。はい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 。はスポーツの話。おお、そうだね。そうだね。いいと思う。これを書いたみゆちゃんはどんな話があるんですか？はい、あのね、この前特典会でさ、うん、ボイスレコーダー、録音会があったんですよ。あったんですよ。で、その録音していいよっていうものの中に、そうだねってあったんですよ。うん、でも私、その元ネタを知らなくって。マジで？え？そう、そうだね、そうだね、そうだねって普通に言っちゃったんです。そうだね。え、みんな知ってた？え、それポーズ人に何て言われたの？え、何も言われなくって。で、後々、いろいろネットとか見るじゃないですか。で、オリンピックのこと見たら、そうだねって出てきて。めっちゃねジャパンって書いてあったよ、ニュースに。そうだよ、めっちゃ可愛いよ、なんかいろんな、そうだね、そうだね、そうだね、そういったんもーって。じゃあさ、一回ちょっとカメラに向かって謝んなきゃ。そうだね、そうだね、そうだね、ジャパンに謝らなきゃ。そうだね、ジャパン。知るのが遅くなってすみませんでした。じゃあ最後にそうだね、そうだね、え、違う違う、学んでね、学んでね、学んでね、そうだね、そうだね、そうだね、オッケーです、覚えました。大丈夫、結構怪しい感じだった。あんまりみふちゃんと変わんなかったけど。そうね。視聴者の皆さん、今丸々の話のお題をね、投稿してもオッケーですよ。オッケーですよ。今日は4人だから言っていきましょう。4人なんでたくさん喋っちゃいますよ。じゃあ次引いておきます。じゃあわし引くね。はいよ。じゃじゃん。あのメンバー、あの頃は可愛かったなーの話。これはあれじゃないですか、しょうちゃんの話ですか？しょうちゃん、しょうちゃんの話ですか？しょうちゃんの話ですか？え、でも私ね、そらちゃんの、髪長くて、縦巻きロールにしてたツインテール時代が懐かしい。めっちゃ可愛かった。あの頃はね。なんでもやっぱでも私もそう思う。昔可愛かったなって思う。え、なんかさ、昔の写真見返すと可愛いよ。可愛い可愛い。なんか愛おしいよね、やっぱ自分。愛おしい。だってアルバムとかさ、私可愛いとか言いながら見るもん、やっぱ見ない見ない。マジで。そういうもんだから。あ、そっか、この二人はあれだ、幼少期があれ。あ、違うよ、銀と。待って、幼少期があれって誤解が生まれる。生まれる。違うよ、綺麗に綺麗に成長しただけです。でもさ、一回なんかさ、小さい頃の写真見せたじゃん、ライブで。そうだけど、カノン
ちゃんの見せてない写真があるんだけど。ないよ。でも、でもさ、あの見せた写真、うん、もうあれひどかったですよね、結構。え、あれはまだ出来上がってる。ちっちゃいのあるから、どんどん、あの、美人になってくるんですよ、ね。え、なんで、何が起こった？もうだってさ、もう髪の毛すごかったよね。本当だわ、みたいな。髪の毛が強かったんですよね。強くって。上に生えちゃうタイプの人で。そう、ヨタワーが頭に出来上がってたんです、カモンちゃん。魚で、髪の毛が、ボーみたいな。なんかもう力士みたいな。あれはね、いつか見せてほしいな、あれはね。あの、心の準備ができたらね。あ、別に私はいつでもいいです。でも私、あれもう何回も見て笑っちゃったんですよ。オファーがあればいつでも出すんで。事務所入りの時とかあるぐらいだからね、ほんとに。そう。お兄ちゃんの方が可愛かったから、お兄ちゃんの写真出そうと思ってたもん。でもさ、小学校の頃に出したんでしょ、なんかさ、小さい頃の写真出したみたいな。あ、そう、小さい頃の写真出してくださいって時に、あの、私の写真全部ブスだったから、あの、お兄ちゃんがめっちゃ可愛かったから、お兄ちゃんの写真持ってったけど。あれはこれ今、皆さんだけの秘密でした。そうですよ。そう、小学校の中だからさ、まあ、そうなんですかね。そう、でもやっぱあの頃って可愛いですよね、みんな。あの頃ね、うん、なんかさ、コメント的に気になったけど、あの移動中の話。あ、移動中の話。あの、あれですよね、きっと、あの名古屋の移動してる時の話。あれ、うるさかったよね、めっちゃ。私たち多分ほんと、なんか、じゃあここの2人は前乗りできて、あの後の5人が、まあその日に来たんですけど、ちょっと遅かった。5人が来て、どうだったその時。え、私たち、私とハリマがすごい酔って。え、そうなの？あ、そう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 、あの、あれでしょ、お腹空かせるために。そうそう、なんか、あの、そう、私たち、この後、あの、手羽先とか、そう、美味しい料理を食べに行くから、お腹空かせとけって言われてたんですよ。うん、言われてたっていうか、やっぱ、ね、食べるんだったらお腹空かせとこうかなって思って。自分的にやったの。自分的にやったの。そしたら、ハリマも偶然、そう、お腹空かせてて、あの、私とハリマが隣だったんですね。それで、楽しみだねーなんて話しながら、あの手羽先の話をしてたんですよ、うんうん、でもそしたらなんかもう急激にちょっとハリマタイムって言って、うん、私がこうやって寝そべったらハリマもごめん私もとか言って二人でこの新幹線でこんな感じでズーンって感じで あれですね、ダメです、欲張りすぎはダメですね、やっぱり、うん、なるほど、ね、でもその分たくさん食べてたもんね、うん、そう食べた、やっぱあのお腹空かせててよかったなと思うけど、うん、やっぱ気をつけた方がいいなと思う、うん、ね、思ったそうね、みゆちゃんはどうだった？私ね、寝ちゃってたの。あー、でも大事だよね。そう、ね、帰りのね、ね、うん、やつがね、みゆちゃんと前だったんだけどね、つまんなかったもんね、ちゃんと。あー、寂しくて、ね、私、もう寂しくて寂しくてずっと LINE してて。うん、あ、そうなの？できもしないアプリ、なんか、何？ゲームで、ね。そう、ゲームを、うん、あの、キミドに教えてもらって、そのゲームできもしないのになんか無理やりやって、なんか、うん、つまんなかった。てかね、そうだったじゃん。そうだったからね、私のモエリー隣だったんだけどね、なんか動画たくさん送った。うん、あ、そうなんだ。その動画がね、すごい面白かったの。でモエリーの笑い方がすごかったの。お客さんが来たみたいです。あ、来客、来客の。来客の。あ、自己紹介お願いします。自己紹介お願いします。あ、おめでとうございます。自己紹介しましょうよ、自己紹介しましょうよ、やっぱキャッチフレーズとかありますか？大好きなんで。ちょっぴりセクシーでおちゃめな CM 部のアイドル、テシロこと、テシロギでーす。テシロー、やテシロー、テシが一番、ありがとうございます。そうだね、あら、ちょっと止まっちゃったよ、テシが来たのに画面が終わっちゃった。突然の乱入でな、突然終わったんですけど、なんですかこれは。そうなんじゃないですか、これは。まあ今日は何でもありだから。あ、サイン、どうしたんですか？お、何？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 あれですよ、うん、あの名古屋でバカイズムっていう新曲、カプリングの新曲を、ね、披露させていただいたんですよ。はい、ね、この曲は ね、うん、めっちゃバカになっちゃえですから。そう、一発目、ね、なんかさ、うん、初めてやったのにすごいコールとかもさ、入れてさ、適応能力すげえと思って、ね、みんな、ね、みんなすごい楽しかったって言ってくれたし、ね、なんか、バカになっちゃえばビブベボはい、って言ってたんだよね。一番最初にあのラーメンを食べてて美味しかったんだけど場所がわからないっていう内容なんだけど、その時にあのこっち側にいるメンバーがこうやって
ラーメン食べてるんですよ。あと私歌ってない方、私カナとソラ以外が、あ、ハリマは一人で食べてるんだけど、それ以外が5人がまとまって肩を並べて、そばじゃないラーメンを食べてるんですよね。そう、それ自由に食べてるから、そういろんな食べ方があるんで、私も混ざりたいなと思って、なんかそう、私一人でね、なんかハリマの周りうろちょろしてる人なんだ。でもハリマもさ、一人でボクボクと食べてるんですよ。ハリマもすごいなんかあの落語家の人みたいな感じで、しかもさ、振りをさ、初めて見せた時にスタッフさんにさ、ハリマラーメンの食べ方もっとちゃんとやってって言われてたんですよ。なんか一回こう、一回通して踊って、うん、あのやってからそう、何か注意されるかなと思ったら、うん、ハリマラーメンの食べ方もうちょっとちゃんとして、そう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 、ラーメンが見えるようにだけをね、そう、それだけ送られたんですよ。そう、ミフちゃんとソラは、あれですね、うん、あの二人のパートあるよね。そうなの、あのサビの前にね、泣きつらに八度ね、これね、あの言い方がね、パリピを意識してって、そうなんですよ、ね、でなんかさ、うん、これってさ、サビ前じゃん、うん、サビ前だから、え、なんかあの、ま、真ん中の近くに行けるかなみたいな、うん、真ん中の前あたりに行けるかなと思って、うん、期待してたんだよ、うん、振り付けの時に、うん、そうなんだ、したらその後一気に後ろに下げられてすごいちょっと悲しかったね。激しく移動するもん、そうそう、激しく後ろ下げの少しのあの、うん、ね、乾燥のところでガーって後ろ下がるから、うん、そこも ね、私たちのこと見ててね、見ててね、よろしくお願いします切ないから、はい、切ない、今日さ、あの、うん、全然話変わるんだけど、結構気づいてる人もいるんですけど、うん、衣装をね、ちょっと交換してきたんですよ。あ、そうだ、気づいちゃった、え、結構ね、気づいてくれて、そう、早いね、やっぱ私たちのこと好きだね、みんな。あ、でも、そらちゃんはそのまま、そらちゃんはなんか私もね、うん、なんか着たかったの、うん、なんか私このお花のやつ着たいなと思ったんだけど、うん、みんなが私の衣装入らなくてえ、ちょっと、それは誤解が生まれるからやめてもらってもいいですか。しおちゃん、さっきから丸くなったとか言われてるから誤解が、でもしょうちゃんのやつ締めようとしたら締まんない締まんないって言ってて、まあね、うん、そうね、誰が誰だろう、あ、そうね、私はしょうがない、これがみふちゃんの衣装を借りましたね、イエーイ、イエーイ、かわいい、そう、これってスカート短いんだなって思ったね、そうなんだよ、そうだよね短い、スカート着たいよね、私たちも、え、私たちもちょっと着たかったからね、着たかった、私はズボンだよ、似合わない、かのんちゃん、ねえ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 フリーザ、フリーザ、フリーザ、初めてフリーザ乗ったけど、フリーザってすごいなね、え、だって気をつけができないんだよ、そう、なんかほら、ほら見て、ほっほっってなっちゃうんだね、ほっ、これしょうちゃん、短パンが珍しくて、なんか、あ、そうね、見える、違うなって、やっぱ違うなって、あとこのフリフリがすごいなって思った、そう、好きになっちゃうんだよ、この香り嗅いだら、ね、上、上、上、みゆちゃんははい、みゆちゃんはね、しほちゃんの衣装をお借りしました、そうですね、そう、お花ついてるの、そう、あのね、首がね、短すぎてね、これがね、大変なの、シュッてやんないといけないの、え、すごいの、このね、コテキ隊はね、コテキ隊っていうかねみふちゃんとハリマの衣装はここが短いから、そうそう、首がある、そうなの、いいな、着たい、私それ、え、めっちゃ可愛いね、今度じゃあ、ハリマと、ハリマ入るかな、私のハリマなら入るかな、さっきからさ、それてさ、ハリのことを避けやすいかな、ハリマなら入るぞ、シホちゃんは入んなかったねまあね、そんな感じ、まあ、ソラの衣装誰も着れないかもしれない、ソラの衣装誰も着れませんね、ずっとこれかもしれないんですけど、まあそんな日もありますよね、はいスカート可愛いって、スカート可愛い、じゃあもう一個さ、何かお話しよう、お話ししよう、じゃあソラ、じゃあやっぱソラ引いたからいいよ、はい、じゃあ着きますね、チャランチャランチャン、2枚引いてしまった、チャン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 、あ、わかった、これはピンクだよ、名古屋でやらかした話、イエーイ、これはありますよ、これ空が描いたんです、うん、え、これ名古屋であのお泊りしたじゃないですか、うん、そうそうだ、ね、結局あれ一人部屋だったんですけど、そう、全員一人部屋だったんです、やっぱメジャーは違うねそうだ、で、なんだっけ、そう、名古屋でやらかした話でしょ、うん、で、そう、一人部屋だったんで、あのみふーちゃんとかやっぱそうしっかりしてないじゃないですか、やっぱりしっかりしてない、しっかりしてないじゃないですか、そう、やっぱ八六家って基本的にしっかりしてない面が多くて、まあそうだねこの二人がやばいんです、そう、この二人がやばいんです、やばい、やばい、ツートップだよ、私も私もそうだねとか言って、そうだねじゃない、そうだねじゃないか、ツートップです、ツートップです、違うか、でも、そう、これ私が書いたのはあれなの、やっぱ鍵あるじゃないですか、あ、部屋の鍵、うん、部屋の鍵をそのやっぱ閉めたまま出ちゃう、あの、なんだ、あの、うん、部屋の中に入れたまま、うん、あの鍵を閉めて外に出ると開かなくなるじゃないですか、うん、あのカードでピッてするタイプのね、そうそう、うん、
それをやっぱ、キミノが、1回。そうですね。そう。え、2回。え？あ？まあでもね、まあやらかしたんだね。やらかしたね。そう。それを、私もみふちゃんとキミノがやったって話を面白く話したいんですけど、どうすればいいですか？私がまず、ピッてやるやつなのに、なぜか開かなかったの。で、先に入れた向かいに、ね、止まるはずのマイマイが助けに来てくれたんですよ。こうやってやるんだよって言って開けてくれたの。そして私の部屋は開いたんだけど、あ、そうだ、そう、マイマイがで、そう、キミノがそのまま出てきて、うん、え、こうやってやるんだよって言って、その開いたんですよ、うん、私の部屋は、ね、そう、部屋開いたんだけど、キミノの部屋がバタンって閉まって、キミノ持ってたのエアコンのリモコンだけそう、手に持ってんのはエアコンのリモコンっていう、鍵は中に入っちゃったままだった。エアコンのリモコンでどうするのキミノっつって、どうしようって。そのままあれですね、サルさんと一緒にフロントに行ったんですけど、うん、はい、やらかした話ですね、本当に、うん、やらかしたね、うん、名古屋でやらかした話でしょ。名古屋ね、名古屋、何、名古屋、私たち楽しんだからね、名古屋を。本当に楽しんだよね、普通に楽しんでた。あの、だって新幹線の移動中もずっと名古屋の食べ物ずっと調べてて、怖くないの、こっちで、タクシーの乗り方まで調べたんだよ、ね、そう、なんか、ね、ホテルから行きたいかき氷屋さん の、 あの時間調べて、その空き時間に行けるかどうかっていうのを調べてね、こう2人で、2人でタクシー2人で割り勘したら、なんか行ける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 とかやってたんですよ。そうなんだ、普通に修学旅行、そう、修学旅行気分で楽しんでましたね。ね、楽しかったね、うん、さあ、うん、そうですね、あ、ここで次回予告しちゃう、いいの、そうだね、次回予告しちゃおう。皆さん、塚本と空の新コーナーができました。おー、すごい。そうだね、来週から、来週からスタートします。来週とは言ってないよ、まだわかんないよ、あの、塚まじのことがあったからさ、だって一回来週からって書いたのに消されて行こうって書いてあるからね、これピッて引かれてる、そう、ピッて引かれてるから、いつやるかはお楽しみ、ほら、来週からちょっと行こう。ひどくないこれ、うそん、来週、まあね、来週行こうだって、行こうって、え、じゃあタイトルは言っていい？発表する？タイトルも発表します。お、覚えてる、その名は覚えてる、覚えてます、塚本と空のドラマティック、ロマンティック、ドラマティック、ドラマティック、塚本と空のドラマティック少女シアターシアター。もう一回行きましょう、はい、もう一回行きましょう、待って、もう一回、今のなしで、今のなしで、はい、ドラマティックいきますよ、はい、塚本さん、これちゃんと言えなかったらね、来週1個もなくなっちゃうから、なくなっちゃうよ、なくなっちゃうよ、いきゃ、はーい、塚本空のドラマティックシアター、これが始まります。どんなコーナーか、ちょっとだけそうですね、ドラマティックシアターなので、やっぱりその見る系、見る系、見る系あの、そうですね、あの、はい、あ、やっぱ女優を出していこうかなと思ってます。そうですね、やっぱスターダストさんは、ね、そうですね、はい、女優事務所、そうなんですよ、ね、一応やっぱ女優事務所なんで同じこと言っちゃった、ハリマって呼ばれちゃった、ハリマ同じ言葉繰り返すから、そう、そうだね、なので私演技頑張りたいと思います。お、お楽しみに、頑張って、じゃあちゃんの前のはどうなっちゃうんでしょうかね、つかまじは、つかまじは、つかまじはも突然出すから、つかまじは。あ、急に出てくるタイプ。大変やな。はい、じゃあ、そろそろ、ね、そろそろもうね、締め、うん、締めに行きますか。以上、ハチロケの〇〇の話でした。イェーイ。さあ、続いては、締めはもちろんこの方のコーナー、しほちゃんお願いします。はーい。花山しほの炭水化物占い。イェーイ。はい、このコーナーはですね、私が今からあげる炭水化物を3つあげるんですけど、その中から好きなのを選んで、私と同じ気持ちだったら明日は超ハッピーになるっていうコーナーです。はい、今週も発表していきたいと思います。じゃらーん、お、あ、ま、あの関西遠征なんで、ちょっと関西スペシャルです、今日のメニューは。はい、1、1じゃない、 A、 お好み焼き、あー食べたーん、食べたーん、 B、 うなぎバター寿司、食べたい、美味しいって言ってた、そう、美味しいらしい。 C、 五五一の肉まん、あー、ね、私食べたらもうめっちゃ美味しいよ、あれ美味しいですよね、もうね、これはね、どれも外せないんですよ、あー、え、そう、五五一の肉まん、え、もうこれね、本当にね、順位をつけたくない、シューマイも美味しいの、そう、美味しいよ、全部食べたいんですよ、ってことで、皆さん決めましたか、決めました、決めた、じゃあ、 A のお好み焼きの方、おー、いらっしゃらぬ、いらっしゃらぬ、 B のうなぎバター寿司の方、
いらっしゃらぬ。あ、そら。お、あ、そらち？そらち。午後一食べたいんだけど、やっぱチャレンジしたいなって思います。あ、新しいものに挑戦ね。いいと思う。C の午後一の肉まん。はーい。に、二人ね、じゃあ今回は結構分かれましたね。分かれたってか、あれですね。偏りましたね。そもそも、みんな個別でも分かれてる。A、B、C。結構やっぱみんなばらけるんだね。あ、みんなやっぱ C。内満になってるね。本当だ。私書いてくれた。内満。なんだっけ、この前の間違えしたよね。この前何間違えたんだっけ。何間違えたんだっけ。なんかうどんだったよね。あ、なんだっけ、肉南蛮、なんか。あ、そうだ。内南蛮だった。お肉をうちに従う病かもしれない私。まあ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 、まあ今週の2位を発表していきたいと思います。じゃららららん、じゃん、お好み焼き。おー、やっぱ安定の粉もん。なんかさ、八六家で粉もん食べに行きたいねってなってるんだよね。そう、あ、そうですよ。その念願が叶うのか叶わないのか、そう、楽しみですね。美味しい。じゃあ今週の1位を発表したいと思います。お願いします。じゃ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 ん、じゃん、うなぎバター。やったー。これね、私食べたことないんですよ。同じく。そうで、なんか大阪にしかなくて、すごい人気っていうのを前から聞いてて、ずっと食べたいなって思ってたので書きました。私もだよ、しおいちゃん。初めて知ったでしょうね。そう、美味しいです。じゃあ行きますよ、ごめんなさい。やったー。午後一の肉まん、これもかなりかなり美味しいんですけど、私の気分じゃなかっただけです。ただ気分じゃなかっただけです。美味しいです。美味しいです。本当に美味しいです。私この前も食べました。じゃあ私も食べるもん。私もきっと食べるけど、でも大丈夫、あの、大丈夫。でも大丈夫。かのんちゃんとみふーちゃんは今からアルプス一万尺をしてくれたら、きっと明日は超発表になります。私たち以外の人はどうなの。私見ればいいんです。それは見ればいいんです。見れば、だからアルプス一万尺、アルプス一万尺、アルプス一万尺、ちゃんとだよ。息を合わせてね。そうだよね、二人でやるものだから。いくよ、せんせんせーの、やいやいやい、アルペンス一万弱、小槍の上でアルペン踊りをさあ踊りましょう。ララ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 ラ、ヘイ。なんだ、あー、そうって言わそう。もうなんかわざとかと思うぐらい素晴らしかったです。すごい、アルペンス一万弱ありがとう。すときな、みんな見てた？これ見た？これカノンちゃん推しとミフちゃん推しは一緒にやろうね。ハッピーになれるよ。以上、花山翔の炭水化物占いでした。イエーイ。パチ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 。早いもんで、そろそろ早いよ。早いですよ。そうですよ、ママ。早いよ。これの MC 当番と告知当番を決めていきたいと思います。告知はね、じゃあ今週できなかったキミちゃんに任せるとして、せやな、 MC 当番を決めましょう。はい、はい。まあ、必然的にハリマはどっちの当番にも選ばれないということですね。あらら、まあ、どんまい、あ、そう、いないからね。もう一人のモリオンバは告知じゃないよ。モリリンは毎週 MC なんで。そうですね、はい。じゃあ1から4の番号ね、今週はソラちゃんに決めてもらおうかな。どこにする？違う。どう？じゃあ決めた。オッケー。お、え、番号一つだけだよ。うん。一番。一番。了解です。今なんで見せた？食べてた。そして、なんで？来週の放送っていうか、これメジャーデビュー日なんだよね。そうですよ。あら、じゃあそうなの？どうなるんだろうね。そうなんですよ。え、そのメジャーデビューの日に MC をできるのは誰だと記念すべきリリース日ですよ。一番はリーダーの数字ですよ。大丈夫ですか？大丈夫ですか？ちゃんと取りましたか？いや、絶対私じゃない。それでは、オープン！デイ！あー、つかもとー、つかもとー。じゃあ来週の MC 当番はつかもとと、モリリン、モリリンですね。おめでとうございます。やった、めでたいね。これは美味しい、美味しい。すごいね。すごいよ、持ってるよ、持ってるよ、ね、持ってるよ。そうだね、いいと思う。それでは、今週はここまで。あの、今週も見てくださってありがとうございました。ありがとうございました。この後9時5分からニコニコ生放送にて、森青葉、ハリマ、レイナ、キミのマイカが出演する生のアイドルが好き、皆さんぜひ見てください。さあ、見てください。そして来週はリリース日ともなるので、ハチハチも見逃さないでくださいね。お願いします。はい、これは多分リリースイベント終えてからの放送なので、いつもより遅い時間の、9時からの特別配信となります。うわ、
メジャーデビューをね、メジャーデビュー当日ですよ。迎えた興奮冷めならぬ私たちと一緒に盛り上がりましょう。パーティーだ、パーティー、パーティーだ、パーティー、パーティー、パーティー。でも来週がメジャーデビュー日って全然実感がまだわかんないよね。じゃあもうみゆちゃん最後におまじないしていいよ。あ、何それ、大丈夫、大丈夫、大丈夫。私ソラちゃんみたいにできないから、あの晴れのあのおまじないでもいいですか。いいよ。あ、やっぱリリース週ね、そうなんですよ。そうなんですよ、生えてほしいから。待って待って、ちょっと待って、え、順位発表もオリコンのってこと。あー、やばい、これは見直せません。みんな一緒に、え、そうね、みんなでこの分かち合おう、この瞬間を分かち合おう。さあ、それではみゆちゃん、じゃあおまじないどうぞ。了解いたしました。カミマミタイ、いきますよ。せーの、カミパパイヤアホイヤ、カミパパイヤアホイヤ、天気が晴れるおまじない、カミパパイヤアホイヤ。止まったね。ね、ありがとうございました。あの画面の向こうの皆さんも一緒にやって、ね、リリース週をいい天気で迎えましょう。そうね、はい、最高のね、ロケットスタートが切れるように頑張っていきましょう。それでは今週もいきますよ。せーの、ハチミツロケットの8時まで8ロケドン。また来週。来週はメジャーデビューしてるからね。デビューだ。メジャー山だよ。メジャー。君を探せよ。